親方様がとても大切にされております。くれぐれも傷つけることがないように。よーし、気をつけろ。そっとだぞ。そっとおけ。じゃあこの場所でいいっすか。よし、始めるぞ。あれをあそこに飾るというのですか。そうご希望だ。この屋敷とて親父殿の玩具に過ぎんよ。順調であるか。はい、夕方までには完了します。早く堂々と掲げられたところが見たい。監督を頼むぞ、我が友よ。お任せを。お父さん、立派な絵ができたようですね。ん、素晴らしい出来栄えだ。満足しておる。お父様に黄金を授けられたという恩人の女性ですね。そうだ、ベアトリーチェとの出会いがなければ今の私はなく、後ろ宮家もなく、無論この屋敷もなかったであろう。彼女の肖像画を最も良い場所に飾るのは当然のことである。親方様、碑文のプレートです。内容のご確認をお願いいたします。うん、一言一句間違っていてはならんからな。お父様、これは？懐かしき故郷を貫く鮎の皮。うん、好きに読み、好きに解釈するがよい。いよいよ碑文と肖像画の登場か。碑文というものが私にはよくわかりません。私の世界にはないものですから。だろうな。お前の世界にはお前という明白な跡継ぎがいるからな。しかしこの世界にはいない。それはつまり、この碑文はやはりおじい様が後継者を選ぶために設けたと。おそらくはな。あるいは奇跡を信じたのかもしれない。つまりこの碑文はやはり誰もが想像するように魔女ベアトリーチェを復活させる儀式を記したものなのですか。普通に考えればこれはそう読み取れるでしょう。13人の生贄を捧げれば魔女が蘇ると読み取れる謎の儀式。しかし本当の儀式はそれではない。奇跡的に解ける誰かを待つ、そちらこそが本当の儀式。しかし運命とは皮肉なもの。源氏は知っていた。金蔵は初めから源氏が全てを知っていると思い仕掛けたのかもしれねえな。その運命が偶然だったのか仕組まれたものなのか私には分かりません。しかしその碑文により魔女ベアトリーチェは本当の意味での復活を遂げるのです。第8章、黄金郷への旅立ち。これがベアトリーチェ。
これは何か。黄金鏡、そうか、わらわの世界は黄金鏡なのか。わらわはこの儀式を執り行えば真の復活を得るというのか。人間が至れば莫大な黄金を手に入れるであろう。しかしわらわが至れば自らの復活を得る。あの碑文、宝の隠し場所を示しているともっぱらの評判です。噂では親方様は10トンもの黄金をお隠しになられたとか。ベアトリーチェに授けられたとかなんとか、僕も噂を聞いたことはあるよ。10トンの黄金なんてすごいですね。想像もつかないです。そんなにあったら何に使えばいいやら。一度手に取ってみたいですね。手に取るだけと言わずに使い切ってみたいですね。でも碑文を、黄金の隠し場所の暗号をなぜわざわざ掲示されたのでしょうね。決まってるよ。解けるもんかっていう闇に決まってる。親方様からの挑戦ではないでしょうか。これが解ける知恵者はおらんかという。親方様はどうやらクラウス様に素直に当主の座を明け渡されるつもりはないご様子。これはひょっとすると先に解いたものを次期当主にするという意味かもしれません。源氏さん、これは何？これまさかお父様の例のベアトリーチェの肖像画なの？はい、ベアトリーチェ様でございます。なんやこら、けったいな詩みたいなもんが書いてあるで。何よこれ、まるで海賊か何かの宝の隠し場所の暗号文みたいじゃない。源氏さん、これはどういう意味なの？ご自由に読み、ご自由に解釈されるようにと親方様は仰せです。謎はこの碑文を目にできるものすべてに公平にと。今謎って言ったわよね。謎ってのは解けるものという意味だわ。やっぱりそうよ、そうなのよ。お父様は兄さんに当主を継がせるつもりなんてないんだわ。つまりこの謎を解けたやつが次期当主っちゅうことか。やっと巡ってきた、やっと巡ってきたのよ。私が当主になれる本当のチャンスが。キリエはどう考える？その碑文が黄金の隠し場所を示している可能性は非常に高いわね。姉貴はこの碑文を解けたやつが次期当主に選ばれるんじゃないかと見てるらしい。その線もありえるわね。お父さんはクラウス兄さんを次期当主の器と認めていない。これは余命いくばくのお父さんが仕掛けた最後の大仕掛けかもしれないわね。つまり本当にこの謎を解けば10トンの黄金と
次期当主の座が転がり込むってわけか。建前上はね。でも絶対に解けるものかという悪意も感じるわ。簡単には解かせてもらえないでしょうよ。だよね。当分の間は酒の魚はこいつで十分そうだぜ。バカバカしい。こんなの解けるわけないわ。お父様の懐かしい故郷がわかるのよ。鮎の川って何？川なんていくつもあるわ。里って何よ。ああ、さっぱりだわ。うん。どうしたの、ママ？ねえ、マリア。この謎なぞわかるかしら？やっぱりちょっと難しいかしら。これは魔女の儀式だよ。ベアトの復活の儀式だ。どうしたのこれ。ねえママどうしたのこれ。ベアトに聞いてみよう聞いてみよう。きっとこの儀式でベアトは本当の力を取り戻すよ。もう半魔法の毒素なんかに悩まされずにみんなの前に姿を現して魔法の奇跡を見せてくれるんだよ。碑文はどうであるか。親族の皆様は競って謎解きに挑まれているようです。それでよい。誰もが挑め、そして誰にも解けぬ。奇跡に祝福された者を除いてな。気を許せば私とて解き方を妨出しそうになる。あれはそれほどに難解だ。難解であるがゆえに解けた時奇跡となる。そうだ。これは私が人生の最後に望む最後の奇跡、最後の魔法なのだ。あの難解な碑文の謎が解ける奇跡が訪れた時、きっとそれはベアトリーチェの復活を意味するのだ。おお、ベアトリーチェよ、見たい。もう一度その面影が見たい。もはや富も名誉も何もいらん。そなたに最後に一目会うことができたなら。我が友よ、我が人生最後の魔法は私に奇跡を見せてくれるだろうか。いや、それでよいのだ。誰にも解けぬ。だから奇跡なのだ。親方様、一つお教えください。ん？何か。もしもでございます。奇跡が起こり。ん？もしも奇跡が起こり、親方様の魔法が叶ってベアトリーチェ様がご復活を遂げられたらいかがなさいますか。
親方様はすでに一度ベアトリーチェ様が生まれ変わるという奇跡をご経験なされております。その奇跡が再び起こったならいかがなさいますか。我が友よ、そなたはやはり私を咎めるのか。親方様とベアトリーチェ様のお心のすべてを私に知ることはできません。しかしベアトリーチェ様がどのように親方様をお慕いしていたのか、その一部を存じ上げているつもりでおります。悔やんでおる。お前は信じぬだろうが、私は老いてから全てを後悔したのだ。もし奇跡が起こりベアトリーチェがよみがえってくれたなら、無論私との日々や過去のことなど何も覚えてなくて構わん。いいや、ベアトリーチェでさえあったなら、それが誰でも構わぬ。私はただ謝りたいのだ。それは本心でございますか。そうだ我が友よ、悔いている。若き日の過ちを深く悔いている。お前も老いたならわかるであろう。若き日の過ちは若き日には何の咎も感じはせぬ。しかしそれは深い棘のように次第に生み私を苛むのだ。この後ろ宮金蔵、今さら死に様などこだわりはせぬ。しかしこの棘だけは、この後悔だけは清算したいのだ。ベアトリーチェに全てを返す。そして罪の許しを乞う。それだけが、それだけが私の最後の願いなのだ。碑文はおじい様が跡継ぎを選ぶために課した試験なのでは。うん、俺も最初はそう考えていたが、少し事情が違うかもしれねえ。この時点では私も試験だと思っていました。これは後宮金蔵の気まぐれなる跡継ぎ選びのゲームだと。違うのですか。この碑文は後宮金蔵と殿上源氏の二人にしかわからぬある意味を持っていたのです。だからこれは運命なんかじゃない、必然だったのです。私はかぼちゃの馬車からガラスの靴まで全てを準備されたシンデレラに過ぎない。なるほどな。これは金蔵と源氏の茶番だったわけか。金蔵は分かっていたのです。そして源氏もまた、これがそのメッセージだと理解したのです。私には意味がさっぱり分かりません。おじい様は何を分かっていたのです。そして源氏さんはこの碑文と何の関係があるというのです。碑文は解かれたんじゃない、解かされたんだ。ベアトリーチェは真の復活を果たす。もしベアトリーチェが復活せずにいたならば、同じ1986年を迎えても事件は全く違っていたかもしれない。結局私は生まれたその時から運命の岐路においてはただの一度も私の意志では何の選択の権利も与えられなかったのです。我こそは我にして我らな、なれど我ら運命に抗えたる試しはただの一度もなし。我らなど所詮は渦に舞う木の葉も同じ。どのように舞おうと
渦に飲み込まれて消えるの。瞬間移動が得意なのはガープだね。序列第33位の大悪魔だよ。そんなのがお友達なんて、やっぱりベアとはすごいね。うん、なるほどな。大悪魔のガープか。よし、我が友よ、そなたはこれよりガープだ。ガープと名乗るがよい。やれやれ、やっと私に名前がついたのね。ずっと名無しだったから嬉しいわ。ではその調子で私にも名前を賜れますと光栄ですが、いつまでも家具頭だけでは味気がないというものです。マリア、こやつにも名付けを頼む。こやつも大悪魔で、わらわに仕える執事のようなものだ。わらわの信頼できる部下であるぞ。おー、ロノウェイかな。序列第27位の大悪魔だよ。頼れる従者を与えてくれると言われてる。おや、これは奇遇ですが、私の分身である源氏の名字もロノウエ。ほう、これは確かに奇遇。なるほど、そなたにこれほどふさわしい名前はないようだな。よし、そなたの名はこれよりロノウエだ。おお、名前で呼ばれることのなんと甘美なことか。素敵な名前を感謝します、マリア卿。形がよりしろとなるように、名前もまた強力なよりしろなの。異界の未知の存在は名前を与えるだけでもその魔力を大きく増すんだよ。だから名前は大事なの。うん、そうね、本当に名前は大事で素敵ね。リア、これからは私のことはガープって呼んでね。ガープ、良い名ですね。心得ました。それから私の大切な名前を勝手に略さないように。ベアトリーチェの元へ導く者、ヴァルギリアですか。それも実にいい名前。お嬢様の師匠にふさわしいですが。ええ、とても気に入っていますよ。名前は命ですね。マリア、そなたのおかげでわらわの友人たちは名前を得た。心より感謝するぞ。うんうん、じゃあ今度はベートの番。マリアのお友達のウサギさんたちにもまた絵を描いてあげて、サクタロみたいに。うんうん、よかろうぞ。その魔導書を貸すがよい。ウリュウ、ベアとは絵がとっても上手だからとっても楽しみ。どんな絵になるの、どんな絵になるの。ウサギさんたち楽しみ。うんうんうん。森の音楽隊であったな。音楽隊、音楽隊。うん、よしよし、こんな感じではどうか。名前も立派なよりしろであるか。味わい深い話であるな。よりしろとして姿はとても大事だけど、名前も負けないくらい大事なの。道理であるな。名も知らぬ者よりも名を知る者の方が強く印象に残るものだ。姿や名前だけじゃないよ。もっともっと深く知ることによって、それはとても強く存在することができるの。だからいろいろなことを考えてあげるの。例えばそれは朔太郎もであるか。うん、朔太郎は名前と姿だけじゃないよ。他にもいろいろあるの。ライオンの子であったな。朔太郎は草食ライオンだからお肉は食べないの。でも他のみんなからは肉食だと思われて怖がられてるの。でも朔太郎も怖がりだからお互いに怖がってるの。朔太郎はビビリなの。ウリュウ、
僕はお肉は食べないよ。怖くないライオンだよ。あ、肉食スズメだ。バサバサバサ。うりゅう、スズメ怖い。さスズメは肉食ではないであろうが。サクタロがビビリだからスズメが肉食だと信じてるの。スズメはどっかに行っちゃった。うりゅう、サクタロはビビリだな。そんな怖がりじゃまたサクスケやサクキチにお兄ちゃんは怖がりってバカにされちゃうよ。うりゅう、僕は怖がりじゃないよ。あ、スズメが戻ってきた。バサバサバサ。ひー、食べられる。さサク太郎は実に面白い。今出てきたサクスケやサク吉というのは兄弟なのか。うん、お家で待ってるサク太郎の弟たちなの。サクスケはサク太郎よりしっかりしてて、サク吉はとっても器用で何でもできるの。でもみんなとっても仲良しなんだよ。みんなマリアのベッドの上で仲良くしてるの。そなたのベッドの上はライオンだらけであるな。うん、だからマリアはベッドをライオンランドって呼んでるよ。ライオン以外にもいっぱい動物がいるけどね。うん、ライオンランドですか。それは楽しそうですな。マリアの仲間たちは互いが互いと交流し合うことでさらにその存在を強め合っている。見事な世界だわ。私たちももっと交流を深めた方が良いということですね。絆を深め合うことで私たちの存在も魔力ももっともっと強くなる。わらわたちももっともっと世界を広げようぞ。聞く限りマリアの世界はサク太郎やウサギたちだけでなく他にもまだまだいると見える。わらわたちも負けてはおれぬぞ。おやおや、負けてはおれぬぞとなると我らも眷属を増やしますか。黄金の蝶だけではどうにも面白みがない。あやつらは喋らぬからな。喋り騒ぎ内輪で喧嘩をするくらいに賑やかな眷属が欲しいぞ。そうね、私たちも賑やかな方がいいに決まってる。私たちはマリアージュ・ソルシエールで世界の広げ方と眷属の増やし方を学びました。今やどのような眷属を増やすもあなたの想像力次第。お嬢様、あれなどいかがです。先日ゴールドスミスの倉庫整理の折に見つけたあの物騒な道具の数々をより代にされては。おお、良いではないか。あのような物騒なより代より権限した眷属こそわらわにはふさわしいぞ。我らはどんどん増えるな、賑やかになるな。うん、新しいお友達がどんどん増えるの。これがマリアの魔法なの。そしてベアとはマリアのお友達に姿を与えることができる、育てることができる。マリアが生み、わらわが育てるか。うん、これぞマリアージュ・ソルシエールであるな。それにしてもウサギの耳はなかなかに難しい。ウサギたちの権限はなかなかに手間取るぞ。せっかくですから可愛くしてあげたいものですね。無論であるわ。それこそわらわの腕の見せ所であるぞ。
わらわは満たないのだ。ベアット、わらわの眷属たちは次々に世界を深め、その存在を深め満たしていくのに、わらわだけがいつまでも満たぬ。なぜ満たぬかは分かっているのだ。それは魔力が足りないからだよ。そうだな、魔力が足りないからであるな。かわいそうに、ベアトはまだ魔力が弱いからいろいろと不自由なんだね。早く取り戻したいものだな、かつての魔力を。やっぱりあれをやらなくちゃいけないんだよ。あれとは何か。復活の儀式、肖像画の碑文の儀式だよ。あの碑文の謎を解けば、かつてわらわが金蔵に与えた莫大な黄金の隠し場所が知れよう。ベアトが魔法で生み出した黄金だよね。そうだ、魔力に満ち溢れし日の魔力の結晶である。じゃあその黄金を取り戻せば、ベアトの魔力は元に戻るんだね。そうなるかもしれぬな。あれはベアトの復活の儀式なんだよ。マリアも手伝うから一緒に解こう。そしたらベアトは復活するよ。そして早くマリアをベアトの黄金鏡に連れて行って。そうだったな、きっとそなたを黄金鏡に連れて行くと約束していたな。そこではどんな願いも叶うってベアトは言った。そこには黒い魔女のいない優しいママに会える、
会ったことのないパパにも会えるかもしれないね。もちろん学校も宿題も意地悪な友達も誰もいなくて、マリアとベアとはいつまでも楽しく暮らせるのね。サクタロー、楽しみだね。オリオン、金蔵の故郷の川を下れば鍵が見つかるとでも言うのか。川を下れば里もあろうが、二人が口にする岸とは何か。みな、碑文の謎解きに夢中なようだな。はい、使用人たちの中にも碑文を書き写して持ち帰り謎解きに挑む者が多いようです。本当にあの謎を解くと十トンの黄金が見つかるのでしょうか。うん、それは間違いない。わかりません。どうして親方様は大切な黄金の隠し場所を謎めいた碑文とはいえこうして誰もが目にできる場所にさらすのでしょう。それが親方様の魔法であり賭けだ。親方様はこの難解な謎を解いた者はベアトリーチェ様の魂を宿すと信じている。不思議な賭け、いえ魔法ですね。オカルト狂いも行き着くところまで行ったってわけだ。そんなこと言っちゃダメ。碑文の謎に挑む資格は全ての者に許されている。無論それは使用人も例外ではない。お前は挑んでいるのか。いえ、こんな難しい謎私にはさっぱりですし、それに10トンも黄金があっても特に使い道も思いつきませんし、私は今の穏やかな日がいつまでも続いてくれればそれで十分だと思ってます。姉さんは最近ジョージ様といい雰囲気みたいだからね。浮かれて変なドジしなきゃいいけど。そんなことありません。懐かしき故郷を貫く鮎の川。親方様が懐かしむ故郷は小田原ではない。遠方にお住まいだったと聞いたことがあります。どこかは存じませんが。台湾だ。そうだったのですか。なるほど、やっとクラウス様の話がつながったよ。ほら、親方様が好まれる瓶楼。そういえばクラウス様、あれは台湾ではタバコのようにポピュラーな嗜好品だとおっしゃってましたっけ。それで親方様は瓶楼を。
では親方様の故郷の台湾に鮎の泳ぐ川があって、そこに鍵があるということでしょうか。姉さんはバカだな。鮎の泳ぐ川なんていくらでもあるに決まってる。わからないよ。親方様が台湾のどちらにお住まいだったかは知らないけれど、そこには川が一つしかないのかもしれない。だったらそこってことになるじゃない。姉さんは楽観的だな。そんな簡単なことで謎が解けるものか。親方様の魔法の儀式は挑む者が多いほどにその力を増すと仰せだ。お前も挑戦してみなさい。誰にも等しく機会は与えられているのだ。はい。どうせ解けないさ。くだらない。台湾とな。ほう、ずいぶんと遠くに住んでいたものよ。台湾に川などいくらでもあるわ。カノンの言う通りではないか。バカバカしい。馬鹿らしいとは思いつつも、よかろうぞ源氏、そなたの茶番にしばし付き合おうではないか。無知を補うには知識の結晶に頼るが一番。それは薄く伸ばされて何枚にも重ねて閉じられて書物と呼ばれているのだ。相も変わらず、ひどい匂いのする部屋よ。ほこり、カビ、なるほど。知識とはこういう匂いなのか。地図帳ではないか。そのくらい、どこかにありそうであるな。探せ！我が眷属の長たちよ。この誇り臭く誇り高き知識の墓所より、わらわの探す本を探し出せ。ご苦労であるぞ。世界の地図帳、アジア編であるか。ぴったりであるな。台湾とな。南北394km、東西144km、面積約36,000平方km。なかなかに広大であるな。金蔵はこれほどの広大な島のどこに住んでいたというのか。源氏は台湾とは言ったが、台湾のどことは言わなかったぞ。これは迂闊であった。
一番大きな都市は台北か。かつては大正町なるところに日本人たちが住んでいたとの記述もあるぞ。金蔵もやはりここに住んでいたのであろうか。いやいや、そう決めつけるのは早計であるぞ。その保証はない。129本。この中のどれだけに鮎が泳いでいたやら、考えただけでもめまいがするわ。黄金に目のくらんだ愚か者への褒美は誇りまみれというわけか。源氏め、やってくれるわ。川が129本あることはすでに承知しておるわ。まだ他にもわらわに伝えたいことがあるというのか。ほう、さてこれらの川には鮎は住めたのか否か。川ならどこだって淡水だ。鮎の住めぬ道理はないわ。そう考えればこの淡水がなる川の馬鹿らしいことよ。川に淡水が流れるのは当然であろうが、淡水以外が流れて初めてそれを川の名にすればよかろうに。この謎解きは遊びのつもりでした。そして使用人たちはみんなこの謎解きゲームに夢中でした。私もそのうちの一人に加わるだけのつもりでした。熱中できる読み物を久しく失い退屈していた私はその本を自室に持ち帰り毎晩眺めました。地図帳に碑文の謎のヒントが。第三のゲームでエヴァは書庫で何かの本を調べて謎を解いた。そして第5のゲームでフルドエリカは謎を解くために書庫で求めた本は地図帳だった。ではやはり台湾の地図に何か秘密が。鮎の川とは淡水河を暗示していると信じました。地図で淡水河を毎日たどり地形を細かく調べました。もちろん鮎の泳ぎそうな小さな渓流もいくつも調べました。でも何も分かりませんでした。過去のゲームでの情報によるならそれは川じゃない。だが流れるものだ。エヴァはそう読み解いた。
川ではない。はい、結論から言えば淡水河とは無関係でした。しかしやはり今にして思えばあれは神託だったのです。淡水河自体は無関係でしたが、それはやはり大きなヒントになったのです。川は無関係なのにヒントにはなると。落ち着いて考えろ。川でなく流れるものを考えるんだ。つまり水以外が流れる何か。何が思いつく。発想を柔軟にしろ。ウィル、謎かけごっこはもううんざりしてるわ。じらさないで教えちゃいなさいよ。あなたは解けたんでしょ、気分。おそらくな。水以外で流れるもの、もの、もの、物流。例えば街道とか道路とか。正解です。アユの川が川そのものを指さないことに気づくのに私は膨大な時間をかけました。そうか、淡水の名がつく川以外のものが。それは物や人が流れ、上りも下りもある。上り下り、まさか。そう、鉄道だ。碑文には川を下ればやがて何があると。里があると。淡水線の駅の中で里の名を持つ駅はこの石灰駅しかない。これは何と読むんでしょう。霧岩駅と読む。戦後石灰駅に名を変えたが、金蔵が住んでいた当時は霧岩駅だった。川を下ればやがて里あり、その里にて二人が口にし岸を探れ。里だけじゃなく岸まであるわね、その駅の名前。果たしてその駅を示しているのか、短くない時間を悩みました。里という文字と岸という文字、なんとなく謎々の文字遊びのように感じていました。このキリガンの一文字目の口辺の漢字、口の脇にあるこれはそのと読みますよね。口にしで口の文字もあるし、でも二人が口にしの意味がわからない。私もそこに引っかかりました。しかしきっとこれを指し示すに違いないという強い信念がありました。この駅名が旧名であるように、この地名も何か旧名があるのでは。そうだ、もともと霧岩駅は地名から名付けられたもの。そして地名の霧岩は駅名と違い広角。調べればすぐに分かることでした。やはり碑文はこのキリガンのことを指し示していたのです。ではここに黄金鏡の鍵が眠っていると。普通に考えればそうなります。しかし台湾まではるばる行けるわけもなく、当然キリガンと呼ばれる土地も広大です。そのどこに小さな鍵が隠されているのか分かるはずもない。途方に暮れました。しかしお前は諦めなかったな。碑文の少なくとも最初の5行については確実に答えを手に入れたと確信していましたから、私にとってこれはもう何よりも面白いゲーム、いえミステリーでした。
第一の晩に鍵の選び師6人を生贄に捧げる。この一文を見てわかることだ。鍵とはすなわち6つの何かを示せるということだ。その時点で錠前に刺す言葉通りの鍵ではないことが推理可能だ。6つの何か。はい、6つの何か。私も頭が固い人間でしたから、とにかく毒に関わる何かがないかと本を読み漁りました。666、キリガンという鍵のありかは言葉遊びによって隠されていました。ならばきっとこの6もまた言葉遊びに関わるに違いない。666、探しました。6を。このキリガンという文字が6つに分解できるとか。いい推理だ。しかしこの3つの漢字といくらにらめっこしても答えは出ない。そもそもキリガンなんて読み方自体日本語読みだ。では現地では何と。チーリーアンと発音します。それは英語だと6文字。6文字。じゃあやはりこれは言葉遊び。第一の晩に鍵の選びし6文字を生贄に捧げようってわけだ。なるほど。ではこの6文字を生贄に捧げるとは一体どういう意味でしょう。続く第二の晩以降は残されし者で話が進んでいく。何かの文字列から鍵の6文字を間引き、残った文字でどうこうしろと言っていることが推理できる。しかし何から6文字を間引くのか、それにも長く悩みました。ここからはもはや新しい謎。誰の助けもなく今度こそ自分の力だけで解かねばなりませんでした。過去のゲームの中で確かローザおばさんが第一の晩について何か仮説を立てていたような気がします。第十の晩の黄金の里に注目した推理だな。碑文の中には他に4度も黄金鏡という単語が登場するのに、なぜかこれ一つだけが黄金の里と記されている。なぜ第十の晩だけ黄金の里なのか、これに気づくのにも、そしてどうしてなのかに気づくのにも、これまた長い時間をかけました。ローザの推理はこうだった。黄金の里を京と読み、京都の京と読み解いた。いい推理だったが惜しかった。京は京都以外に読み解けたんだ。京を京都以外で読み解く、難しく考えるな。そのままだ。京です。いえ、京ではなく京と読みましょうか。数字の単位です。1、10、100、1000、万、億、兆、京。数字の単位。私の場合はこの六軒島にいるという地の利がありましたから、京を思い当たるヒントはあったのです。私の場合は先に答えが分かってから逆に問題の意味が分かったという感じでした。ややこしいことを言うとリオンが混乱する。話を戻そう。第十の晩に一景に至るなら、第一の晩はいくつになる。1景の10分の1ですから、船長。正解だ。船長から鍵の選びし6文字を間引く。チーリーアンが英語である以上、船長も英語であろうとはすぐに察しました。船長は英語ではクワドリリ。第5のゲームでのバトラの推理通り11文字。いや、これはあんたの推理だった。くしくもこのスペルも冒頭は9、6文字の鍵の冒頭も9。きっとこれに違いないと直感しました。確かに
クワドリリオンの中には鍵が示す6文字が確かに含まれています。じゃあこの6文字を消すと。R です。これが寄り添い師二人に違いない。ここまで来ればもはや謎はほとんど解けたも同然。逆に言えば碑文だけで解ける謎はここまでだ。この後言葉遊びを続けても答えは分かるかもしれないが仕掛けは開かない。そうです。ここまでが分かればあとはそれに従いえぐりて殺すのみです。お前はその場所の心当たりの方が先だったわけだ。はい、もともと碑文が現れるより以前からそこに黄金が隠されているのではないかと疑われていました。そしてそこに謎めいた一文があればきっと何か秘密が隠されているに違いないと思うのは当然のこと。その場所とは。黄金鏡の入り口を開ける仕掛けの場所だ。勘のいい奴なら鍵の選び師6人を生贄に捧げる第一の番がどこのことかもう察してるはずだ。え、それは船長のことであって場所のことではないのでは。船長と記された場所だ。お前は知ってるはずだが、それともクソ真面目に金蔵の言いつけを守り近寄らなかったから知らないというのか。